あなたを待てば雨が降る。濡れてこぬか時にかかる。ああ、ビルのほとりのティールーム。雨も愛しや歌ってる甘いブルース。あなたと私の合言葉、有楽町で会いましょう。心にしみる雨の歌、駅のホームも濡れたろう。ああ、小窓に煙るデパートよ。今日のシネマはロードショー、交わすささやき。あなたと私の合言葉、有楽町で会いましょう。悲しい酔いは悲しい夜に燃える優しい街明かり。ああ、命をかけた恋の花、咲いておくれや、いつまでも、いついつまでも。あなたと私の合言葉、有楽町で会いましょう。さて、今日もね、YouTube で生存確認ライブ配信したいと思いますね。急ぎましょうね。まあ、10時間。今日もこの最終かなって、毎回戻りますんでね。もう少しだね、本当ね、今年の仕事が終わらないまであと3日か？ 26、27、28だからね。2023年12月25日。月曜日だね、超早く。早い時は帰ってきて、また戻るからね。また明日も仕事だからね。洗濯もしないからさ、また戻って作業服と洗濯してしないとね。洗濯しないと早いんだよね。誰かやってみたらね、形勢少しね、またちょっと連絡が悪くなったね。まあ、しょうがない。今日も YouTube でライブ配信。今日早くてよかったね。この人は死ぬ場合ね。シールを脱ぎ捨て、ルージュを脱ぎ捨て、すべてを脱ぎ捨てたらおいで。裸にならなきゃ始まらないショーの始まりさ。過去を脱ぎ捨て、昨日を脱ぎ捨て、すべてを脱ぎ捨てたらおいで。瞳を隠して、煮込むなら話にならないぜ。朝でも夜でも真昼でも恋はストリッパー。裸の触れ合い。春でも秋でも真冬でも愛はストリッパー。見せるが勝ちだぜ。俺のすべてを見せてやる。お前のすべてを見たい。嘘を脱ぎ捨て、罪を脱ぎ捨て、すべてを脱ぎ捨てたらおいで。男と女はアダムとイブ、可愛いものだよ。未来を脱ぎ捨て、昨日を脱ぎ捨て、すべてを脱ぎ捨てたらおいで。弱いとこも見せちまえば綺麗に変われる。朝でも夜でも真昼でも恋はストリッパー。
人生のステージ。春でも秋でも真冬でも愛はストリッパー。幕は上がってる。俺のすべてを見せてやる。お前のすべてを見たい。俺のすべてを見せてやる。お前のすべてを見たい。はい、こんばんは。今夜はね、沢田研二さんのストリッパーを歌いました。2023年12月の25日月曜日の生存確認です。今夜もね、いつものようにさりげなく生存確認の一環としてこんな風に動画アップしてます。はい、こんばんはね。アーモンさん、こんばんはね。コウジさん、こんばんは。メリークラスね。今日はね、豚肉炒めよう。今夜豚肉最上、うん、豚肉炒めよう。久々豚のこま切れ肉炒め、ちょっと炒めるね。今日こま切れ肉、あー、どうもね。食べる豚のこま切れ、カナダ産 100g99円か。こちらのお肉ね、いつもね、どうもね、うん、肉炒めとうどん入れて白菜キムチ入れようかな、ね、あれでもね、今日はお肉炒めてる。あれでもね、今夜は豚肉炒めてます。こんばんは。大丈夫よ、ごめんなさい、コーリーさんね。どうも。ヤガさん、こんばんは。ん？こんばんは。盗んでないよ。あ、ヤガさん、こんばんは。まだ見てないよ、ごめんなさい。まだ見てないや。見る余裕なくてね。ごめんね、まだ見てないや。
今ちょっと炒め物やってます、こんにちは。どうも。あ、どうも、こんにちは。届いてないよ、うん。うん、こんにちはね。うん、ヘラヘラじゃないじゃない。しょうがない。見てる時間ないんだよ。うん。豚肉とうどんだ。こんにちは。今日は豚肉。こんにちは。こんにちは。今日は豚肉とね、うどんとね、白菜キムチ炒めたやつね、こんな感じ。豚肉を塩コショウで炒めて、うどん入れて、白菜キムチ。食べないよ。うん。食べない。今日ケーキ ないよ。いつもの子供さんともね。うどん炒め、久々だ、うどん、ね、炒めたのね。どうもね、サバイさん。レンゼンさんどうもね。うどんはね、一袋だけ 180g だけどさ、豚肉3、結構あったからね、1パック全部使ったから。で、この間買った白菜のキムチ、半分入れてね。うん、うん、豚肉と合うよな。いつもの細切れ肉ね、豚肉。うん、豚肉とうどんと白菜キムチ。いいな。バケさんの、バケさんどうもね。もう早いもん、10時15分か。今日もまた戻るからさ、マキさん。バーじゃないよ、うん、そうよ、うん、たくさんでもね、うん、いつもどおりつまんだからね、うん、そう、そんな気がさなかった。無駄じゃないですよ。無駄って言ったら全てのは無駄よ、うん。無駄って言ったら全ては無駄。
いつも通るよ、いつも通るよ。無駄って言ったら、すべては無駄。それは間違いないよ、本当。一杯飲もうか。一杯で食ったね、この白菜キムチ炒めると。いや、もう一杯。どうもね。まだ、どうもね。そうですね、3日ですね。まあですよ、でもね。どうもね、タコさんね。
サムライ、わかんない。その人わかんないじゃん。でもね、それはそれぞれはそれぞれ巻きグリルそろうか、ちょっとわかんないけどな、そんな、それぞれだと思う、それぞれね。このか、どうかまだ、はい、おいしい、いただきました。コメント読んでますよ、大丈夫よ。声出さないだけよ。コメント読んでるよ、大丈夫よ。どうもね。どうも、勝手よ。じゃあ、もう一本飲もうか。もう一本で、二本目飲もうかな。そうよ、意味はないよ。すべてものに意味はないからね。意味なんかないから、もともとね。はい、乾杯。すべてそうよ。いつものセリフよ、その通り。
味のない人、すべてもの意味ないからね、なんかして、なんとかしようと覚えて思うんだと思っていいからね。うん、そうそう、意味なんか後付けにつきないからさ。どうもありがとうね。うん、まあ、どうもね。ワケイさん、うん、だってね、いつも通りきれいにね、うん、どうもね、タコさんね、もう終わるよ、うん、じゃあさて、一番怖い、これで、ね、どうも。さて、今日最後はこの歌してみようか。最後はこの歌で。揺れる想い、体中感じて、君と歩き続けたい。いやどり。夏が忍び足で近づくよ。きらめく波が砂浜、潤して。こだわってた周りをすべて捨てて、今あなたに決めたの。こんな自分に合う人はもういないと半分諦めてた。揺れる想い、体中感じて、このままずっとそばにいたい。青く澄んだあの空のような君と歩き続けたい。In your dream. 合図送る瞳の奥、覗いてみるふりしてキスをした。すべてを見せるのが怖いから、優しさから逃げてたの。運命の出会い、確かね、こんなに自分が変わってくなんて。揺れる想い、体中感じて、このままずっとそばにいたい。いくつ寂しい季節が来てもときめき抱きしめていたい。今まじり揺れる想い、体中感じて、このままずっとそばにいたい。青く澄んだあの空のような君と歩き続けたい。今まじり、はい、どうもね、今夜この辺でおやすみなさいね。あ、コウキさんどうもね、ヤカナさんどうもね、ピンクさんどうもね、ルーターさんどうも、ケンゴさんどうもね、スバキさんどうもね、ワケイさんどうもね、またね、コウキさんもどうもね、おやすみなさい。じゃあまたね、うん。おやすみなさいね。これかな、今度黒い花びらで締めようかな。黒い花びら、確か静かに散った、あの人は帰らぬ遠い夢。俺は知ってる恋の悲しさ、恋の苦しさ。だから、だからもう恋なんかしたくない、したくないのさ。黒い花びら、涙に
浮かべ今はないあの人、ああ初恋、俺は知ってる恋の寂しさ、恋の切なさ、だからだからもう恋なんかしたくないしたくないのさ。はい、今夜この辺でおやすみなさいね。